俺は強くならなきゃいけねえんだ。我が命に従いその姿を現す。本気出しちゃおうかな。かの者の傷を癒したまえ。我が敵を撃て。ここまでたどり着いたのは褒めてやろう。だがここまでだな。我が命に従いその姿を現す。負けるわけにはいかない。力がみなぎってくる。面白かった。
この目に焼き付けな。よくも世の中まだまだ知らないことだらけだよ。天空を巡る星々を闇の力を思い我が命に従いその姿を表す。遊びは不死身の私が。おう、これがラングリッサーによる力だというのか。アルハザードを得た我が闇の軍勢が私一人になってしまうとは。ボーゼル、お前の命もこれまでだ。アルハザードの進化はこれからだ。かの者の傷を癒したまえ。かの者たちを癒したまえ。
かの者の傷を癒したまえ。虫けらが貴様の命はそこまでだ。貴様はもう用済みだ。そろそろ死んでもらうとしよう。誰があんたなんかに殺されるもんですか。